皆さん、こんにちは。今回は、新しく作ったゲームの紹介と、今後の活動について話していきたいと思います。はい。新しく作ったのは、英語のタイピングのゲームです。はじめに何分タイピングするか選んで、日本語の文が出てくるんで、それを打つ感じです。あと、ミスると、全文表示されるようになっています。今、これ以上でもこれ以下でもないです。はい。今、ポイントを競うような感じです。また、このゲームは、随時追加していきたいと、気が変わらなかったら追加していきたいと思います。今こんな感じです。555ポイント。まあ、いいや、あと、新シリーズとしてこれをやりながら、なんか、今後の方針とか語っていくシリーズやりたいかなって思います。できるだけ毎週投稿を目指します。はい、これで終わり。